1971年、25歳のシルベスター・スタローンは愛犬バッカスと共に極貧の生活を送っていた。地下鉄駅の上の小さなシェルターで、彼は飢えと寒さに耐えながら夢を追い続けていた。しかし状況は悪化し、ついには食べ物を買うお金すらなくなってしまった。彼を手放すしかなかった。スタローンは涙を飲みながら、愛犬バッカスを$40で売った。数年後、彼は運命の脚本を書き上げた。ロッキー、夢が動き出した。映画化が決まり大金を得た彼が最初にしたのはバッカスを取り戻すこと。飼い主は不当に高く釣り上げて$15,000を要求したが、彼は迷わず支払った。ロッキーは世界的な大ヒットを記録。無名の俳優だった彼は一夜にしてスターとなった。バッカスは映画にも出演し、スタローンの夢と絆の象徴となった。彼は1981年に旅立ったが、その魂は永遠に生き続けている。